冬型の気圧配置や気圧の谷の影響で、今日の県内は西部を中心に雪が降っています。この後も西部では雪の降るところが多く、積雪が大きく増えるところがある見込みで、大雪、それに電線や樹木への着雪に注意が必要です。また西寄りの風も強まっています。県東部に風雪注意報、県西部に大雪と着雪の注意報が出ています。県内では今後も強風や吹雪による交通障害に注意が必要です。